はい、こんにちは、まこにです。コバです。久々に解禁ぶり、解禁ぶりの渓流来ました。大雨の後なんでね、増水してるんで何箇所か回ってきたけど、ちょっとやりにくいですけど。何言ってんだやりにくいですけど。まあ、魚探しながら、ちょっと遊んでみたいと思います。じゃあ、よろしくお願いします。カエルはナイス。ちょっと登るか。うわー、ガガンボみたいのいる。蚊がいっぱいいる。うわ虫がすごい。ちょっと水量が多くて厳しいかもしれないけど、行ってみる？いける？なんか滑りそうだね。滑りはしないと思うけど、打てる場所がないかも。あー、全部濁流になってる。行けるとこまで行ってみるか。ボーンって入る。冷たい。やば、冷たいって。冷たい。冷たいよ。ここまで来て悲しいお知らせです。ここから上に上がるルートが増水してます。諦めるか。これはね、ちょっと危険です。じゃあやめましょう。うん。そこからさ、流れ緩いところくぐってさ、あそこの暗がり打ってもいいかもしれない。分かった。俺こっちでちょっと流れ強いとこ打つから。わーせい。
ってきた。ちっちゃいけど。やった。来ないかな、もう。魚いた。バラしたっていうか、本当ルアーのとこまで来てて、こうなって、私がルアーを思いっきり引っ張っちゃったから、ビューンっていっちゃったけど。ドラグちょっと緩くしとけ。あ、緩いじゃん。わあ、でっかいのいた。ここで練習してみな。何、どこ？入んなくてもいいから。入ってもいいでしょ？入ってもいいし、入んなくてもいいんだけど、あそこのさ、押し込みから流して、この辺でピックアップしてくる。ピックアップ。ピッ。ほら、できるようになってる。うん、冷たいよ。入ってると足冷たいもん。帰ってきた。夕飯の時間だからルアー食いに来いよ。俺いつも釣れる時間この時間だよ。ほら出た。時間だよ。ほら出た。